素焼きの、亀、あっちでも土器は結構なんか器とかによく使われるんですけど、まあ、最近ね、氷見でよく昔の遺跡が出てきて、まあ、ここも素晴らしい、まあ、いいとこですから、まあ、昔から一つにとったんかなといういいところだと思います。まあ、あっちでもやっぱこう人が渡ってって、まあ、その人たちがまあその土器をやっぱり使ってたんかなという気もしますけど、なんかメロディー聞いたらやっぱなんか懐かしいような、そういう気がします。次はバシハリバロという、素焼きの亀。素焼きの亀。